グローブは豊富な日本仕様の建材データや自由度の高いデザイン機能、基本設計をもとにした実施設計、建築基準法に沿った法規チェック等、日本の設計に最適化された機能を多数搭載した BIM 建築設計システムです。グローブで設計を進めるにあたって、グローブがどのような動きをし、どのような活用が期待できるのかについてご紹介いたします。こちらは RC3 階建てのオフィスビルになります。平面 3D と立面2面、北側と東側を表示しています。任意の断面を切り出してみます。建物正面、画面では下の方になります。こちらの風除室を通って建物の中央を縦断するラインで切断してみます。断面が表示されました。3D も断面表示にしてみましょう。このように設計者の任意の視点から2次元、3次元で建物モデルが表示できます。建物モデルの切断位置、こちらの建具の切り口部分を拡大します。現在は100分の1スケールで表示していますので、建具周りはこのぐらいの表現です。縮尺を50分の1スケールに変更します。2次元 CAD では100分の1の平面図を描いたら、50分の1の小サイズは別に書き起こしますが、グローブではその必要はありません。詳細50分の1の表示では、建具枠や収まりなどのディテール形状が立体的に、具体的にイメージできる精度になりました。単なるパース用の3次元モデルというより、パソコンの中に仮想の建物を作り上げているイメージでご覧いただけます。ご覧いただきましたように、グローブでは基本設計も実施設計も同じ画面で表示します。ディテールを表示するかしないかは、表示の精度を切り替えるだけです。もちろん最初からすべてをこのように詳細に入力する必要はありません。最初は大まかに未確定のままで設計を進め、必要な時に必要なだけ進捗に合わせて入力、編集していく。グローブはそんな設計本来の流れを再現します。平面、立面、断面の連動性について、この建物モデルでもう少し詳しくご紹介します。平面のこの辺りに壁を入力します。壁の種類をここでは RC の 150mm とします。平面で壁の始まりの点をクリックしただけですが、このように 3D 上にも今入れようとしている壁が表示されます。マウスを 3D 上に移動しても平面上の壁が連動しているのがわかります。壁の終わりの点をクリックすると、平面、3D、断面、立面に同時に壁が表示されました。RC の壁でしたので、平面、断面にはこのようなハッチングも表現されます。壁を吹かしてみます。厚み 25mm で、平面、断面ともにこのように表現されます。反対側は吹かしと断熱を入れてみます。断熱のハッチングが表現されました。壁の長さを編集してみます。平面、立面、3D のどこから編集しても、同じ一つの壁ですので、すべて同時に長さが変わります。壁の一部を削ったようなデザインに変更します。立面上で壁面の一部を削除します。二次元 CAD と同じような操作感で 3D 上にもデザインが反映されました。壁にタイルを貼ってみます。ここではモザイクタイルにしてみました。壁面全体に貼ってもいいですし、上下でタイルと吹き付けというように仕上げを貼り分けてもいいでしょう。断面では仕上げの厚みの違いが確認できます。さらにこの壁をセットバックします。断面上で壁の折れ点を決めるとこのように簡単にセットバックします。しつこいようですが平面、立面、3D にも正確に反映されています。ご覧いただきましたようにグローブでの設計は、設計したい面で設計すれば、平面、立面、断面、さらに展開まで全てに連動します。二次元 CAD では、平面を書いて、立面、断面は別に書き起こしますが、BIM 建築設計システムグローブでは、その必要はありません。設計プロセスを大幅に効率化することが可能ですし、不整合も起こり得ません。続いては、グローブで建築情報を活用する手法についてご紹介します。
情報の活用ってと思われるかもしれませんが、これこそまさに BIM の持つ建築情報を生かした機能になります。例えばこの事務室、このスペースが持つ属性情報、プロパティを見てみましょう。図面上では名称と面積の情報が表示されていますが、他にも居室かどうか、床や天井の高さ、内装制限の有無、面積算定の扱い、用途など様々な情報が確認できます。ではこれらの情報を誰にでも分かりやすい形で可視化してみたいと思います。まずは面積です。面積についてはこのようにプラン上に個別に表記するだけでなく、面積チェックの機能で属性ごとの集計が行えます。各階床面積や用途ごとの面積とその占有率を確認したり、建物全体あるいは階ごとに自由な分類で面積集計したりすることができます。プランが変更になればこれらの面積もリアルタイムに再集計されます。続いて属性情報ごとにプランを色分けしてみます。スペースのつながりや関連性が直感的に把握しやすいようプランに色をつけることがありますが、これもグローブではワンタッチです。用途別、内外別、居室別と自由に表示を切り替えられます。設計ミスを発見したらこの場ですぐに修正もできます。他にも部材の持つ情報を活用しまとめた図面の例としては、仕上げ表や建具表がイメージしやすいかもしれません。入力された仕上げの情報を一覧にまとめれば仕上げ表、建具を一覧でまとめたものが建具表ということになります。建築情報を活用して設計を進めるという意味合いがだんだんとご理解いただけるようになったのではないでしょうか。さてグローブで入力されたすべての部材はこのように属性情報を持っています。続いてはこれらをすべて一覧表の形式で表します。例えば内壁仕上げ、場所を確認したいので平面を表示します。このビニールクロスは図面上のここ、図面上のここはこのビニールクロスというように連動しているのがわかります。ここで部材の属性情報を編集します。例えばこの壁を選択して壁圧を変えてみます。壁圧が変わったことで周りの壁仕上げなども合わせて修正されます。何箇所かまとめて変更する場合はコピー貼り付けの機能が便利です。部材の長さ、面積、体積などの数量情報も確認できます。これらの一覧情報は Excel や CSV で出力し二次利用も可能です。また部材ごとに数量をひとまとめに集計して Excel 出力、概算コストを手軽に計算することもできます。基本設計でも概算積算くらいには使っていただけます。部材情報を持っているということで単純に図面を描くだけでなく概算積算にも利用できます。以上でグローブを使って設計することがどういうことか、建築情報を持たせることでどんなメリットがあるのかという点について、ここではごく一部の機能についてだけでしたがご紹介しました。